だって完全になんか閉じ込めてる感じじゃないあれ。閉じ込めてる感はある。めちゃめちゃある。久々だわ。なんか足動かないもん。え、嘘でしょ、嘘でしょ完全に2、3人ぐらいで爆走してたよな。ちょ、怖くないこいつ。こんな張り切ってやついかないでしょ。この、え、待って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 、やばいやばい、いい、嘘でしょ。後ろから普通に叩かれたんだけど。出張ホラーナイト。いやー始まりましたね。いやーついに始まりましたね。第12弾ですね。いやもう12ですよ。はい、あーめっちゃ行ったねマジで。今回もね、はい、あの正義たつきペアと、はい、大輝ターボリボンペアで2組に分かれて、はい、心霊スポットを回っていきます。はい、やっていきましょう。広島、山口、島根県を中心に回っていきます。おお、中国地方。はい、はい、わあ、今回我々が行く一箇所目の場所は石見銀山。足尾銅山と似てるような。あ、そうですね、銅山は銅を発掘する山、はい、銀山ということで銀を発掘する山ですね。はい、なるほど、はい、めちゃめちゃ有名で世界遺産です。おお、世界遺産なんだ。世界遺産なんだけど負の遺産があるっていうことでもちょっと話題になってる。負の遺産、まあなんだろう、足尾銅山で考えるんだったら強制労働とかの類なのかなと思ったりするけどね。うん、はい、この石見銀山にも強制労働というね、はい、闇歴史があります。あ、やっぱあるんだね。そこで亡くなった人たちの霊が現れる場所です。うわあ、じゃあ結構いるべ。まあまあまあ、足尾銅山を経験してますから大体は分かりますよ僕らも。この石見銀山には形状があったんですよ。はいはい、形状、そう、形状があったんです。もう似つかわしくないものがありますよね。そう、もう働くところなのに普通に形状とかあった場所なんです。へえー、それは意外だわ。あとは牢屋が今も残されていると言われております。マジで、なんでそんなものが必要なんだろうね。強制労働に耐えられなかった人たちが逃げたと。あ、そういう人たちを収容する場所だったんじゃないですか。あ、とっ捕まえてそこにぶち込むんだ。霊感ある人たちがこの場所に来てたらしいんですけど、はい、その人たちはここは絶対に来ない方がいいと言っております。もう断言したんだ。ああ絶対来ない方がいいってやばい。マジか。石見銀山の予想レート、はい、SS でございます。わあ、まあそうですね。 SSS も全然ありえそうな気がする。今回も気を引き締めて、はい、油断することなく行きましょう。はい、ありましょう。結構歩いたけどさ、マジで広いね。マジ広いし本当にね、なんかマジで足尾銅山もそうだったけどさ、やっぱ銀山だから広いよね。そう、これもう家だらけだもん。ああ、うん、家だし。ちょっといい？あったこっち。え、わかんないけど、見えない多分あれでしょ。これ、え、これっぽくないか。え、確かに。だって完全になんか閉じ込めてる感じじゃない。あれ閉じ込めてる感はある。めちゃめちゃある。いや、てかまあ別に牢屋じゃないにせよ、あれはなんか不自然じゃない。うん、ちょっと皆さんには何もまだ見えてないと思うんですけど、だいぶ近いです。え、待って、え、待って、やばくないこれ。え、待って、どうなってんのこれ。ゴーゴー言ってない。え、どうなってんの。ゴーって言ってない。いや、わかんない。え、じゃあそっちからもうなんかゴーみたいな空洞の中から聞こえてる感じの響き方だから。じゃあこれじゃん。え、もうこれやん。そう、ちょっと行きますか。うわ、俺ちょっと久々だわ。なんか足動かないの。なんかあー、もうすくんじゃってる感じ。なんか嫌なもん感じてるでしょ。うん、じゃあなんかね、俺じゃないとは思うんだよ。でもこれターボのとこいるけど、別にターボに反応するわけじゃないと
いや、二人が強えんだよ、多分。嘘でしょ。え、嘘でしょ。嘘でしょ。完全に完全に完全待って、完全に聞こえてる今。2、3人ぐらいで爆走してたよな。こっちでしょ、こっちでしょ。いや、二人が強えんだよ、多分。嘘でしょ。嘘でしょ。嘘でしょ。え、待って、俺全然聞こえなかったんだけど。え、お前やばいよ。サイさ、ちょっと山の方じゃない？ちょっと山の方。え、お前完全聞こえた？いや、完全よ。今のタイミング、俺とタワーを全く一緒だったからね。おう。え、さっきの場所だ、やっぱ。え、まずいよ、ここ、マジで。ちょっと写真撮ってみますか。そうっすね。何も悪さする気ありません。はい、お仕事できております。はい、お願いします。ええ、もう完全じゃん。え、もうロイヤスペースにやばい。おかしいでしょ、この空いてるスペース。うわー、マジか。誰かをいるようであれば、だって普通にさ、これもおかしくてさ、これからこれもうだって、ここ絶対なんか座りようとかでしょ。そうだね、なんか変だよな。写真撮りますか。うわぁ、こんなとこで写真撮るの。完全、あの、暗闇やるときはあそこだね。うん、あのスペースだね、完全に。そうだね。この中でやるとしたら多分俺だと思うんですよね、この感じ。多分もうそれ、まあ、もう分かんないけど、それはいや、多分俺なんだよ。まあ、お前多い。もう俺なんだよね、完全に。ちょ、怖くないこいつ。こんな張り切ってるやついかないでしょ、いつも。こういう感じの時一番危ないよね。ねえ、つかさ、待って、急に腰痛くなったんだけど。お前たまにそれあるよな。確かにリボンの積極性はよく分かんない。俺が一番こっちから感じてるものがあるから、まあいい絵を撮りたいんじゃん、やっぱね、っていうのがあるから。なんか、何でも笑ってるのかよくわからないんだよ。確かに。いや、お前マジ大丈夫？いや、俺個人的には大丈夫。個人的にはでしょ。うん、そ、俺もそうなんだ。そんなにおかしいの今俺。いや、おかしいよね、こいつ、この感じ。常に口角が上がってる状態、おかしいもん。嘘、そんなに口角上がってる？上がってる。なんか、お前なんかずっとにやけてるみたいな感じ。じゃあ負けね。負けいきましょう。最初のグッチャケ。はい、はい、こうでしょ。うわ、なんでこいつな。俺じゃん。そんなに不安だったら別に俺はいいけど、なんか電話つなげといてよ。もう戻っといていい。あ、分かった分かった。電話つなぐわ。うん、本当に何かあったらもう俺助け呼ぶから。あ、そうしよう。お前前回マジとんでもないことになってんの忘れるんだよ。こいつ取り憑かれてさ。もう明らか体調やばいことになってたじゃん。体調完全に悪くなってたな。マジで俺びっくりしたもん。リボン、お前大丈夫？本当に今なんかうめき声みたいに聞こえたよ。リボンじゃない、お前じゃない。いや、マジでやばかったらすぐ助け呼んで。そう、マジ来てって言って。ああ、で、行きましょうか。ああ。最初の5分間ぐらいですね、約5分間は明かりありの一人タイムをやります。まあ、そこでね、あの、話しかけてみたりとか、ちょっとスピードを使ってみたりとかして、ちょっと交流ができないかっていうのをちょっとやってみます。で、その後残りの5分、約5分は、完全にあの電気の方を消して、一人の暗闇タイムをやりたいと思います。で、今回は正面にあるカメラ、あとはもう1台カメラをあの準備しております。2台体制で今回はやっていきたいと思います。今からね、あの、企画を始める前にちょっと2人に電話して、何かあった時のためにね、はい、ちょっと電話かけます。
もしもし。企画説明はしたので、今からちょっと始めるんで、電話つなげておきます。はい、こっちで、なんか聞こえたらすぐ言うわ。これから約5分間、普通の一人タイムやっていきたいと思います。じゃあ、スタート。まあ、僕が聞こえてきたのは結構この範囲なんで、なんかあるかなって感じなんですけどね。スピボだけじゃないんで反応するの。普通にスピボ使わずにちょっと語りかけてもみたいと思います。誰かいますか？誰かいますか？普通に話しかけた感じ、特に反応もないので、ちょっと一人でスピボをやったら反応するのかってもちょっとやっていきたいと思います。僕一人になりましたが、会話していただけませんかね。ここに誰かいらっしゃいますか。この、待って、そうでしょ。後ろから普通に叩かれたんだけど。え？マジ？大丈夫？ノックしたみたいな。絶対ありえないんだけど。もう確定それは。入ってんじゃん。普通になんか後ろからポーンって。絶対だって石も落ちてないし、何もしてないね俺。なんか影とか見えたりはしてない？こっちやね。なんか嫌な予感するのは仏像の前らへんになんか動いてるのかもなみたいな気配というか、はっきり捉えられてないんだけど視野で。でもなんかいそうなのは仏像の前。じゃあリモンさん、はい、もう5分ぐらい経ったんで、はい、暗闇タイムやりましょうか。了解です。そしたらじゃあちょっとこれから5分間暗闇タイムで静かにちょっと過ごしてみます。今手持ちのライトだけですので、これを消して暗闇タイムスタートしていきます。じゃあ行きます。ちょっと静かにしてみますね。金の音聞こえた。お金じゃなくて。コーン、ゴーンってやつ。そう。なんか音する。音するって言ってる。音するって言ってる。え、ちょ、見てみ。え、なんか音するずっと。え、リモ、リモ。あ、びっくりした、何？あー、ごめんごめん。え、音するってさ。うん。どんな音だったか。なんか、わかんない。なんか、後ろから、だからさっきの叩かれたところへんから、なんか、スワーみたいな、なんか、ずーっと落としてんの。壁から。おい、なんでわざわざ聞いたかって言ったら、リボンは、音を聞こえる、5秒前ぐらいに、ゼロの鐘の音、あれ聞こえてきたんだよ。そんな音はこっちしてない。いや、待って、女いんな。どうした？女いるわ。女の声してる。え、やばいんだそこ本当に。なんか喋ってる、わかんない、なんか喋ってるような気がするんだけど。ラストミッションとして、はい、電気つけた状態でいいから、うん、あの写真を撮って帰ってきてください。わかりました。じゃあちょっと自分を写した写真で。オッケー、ちょっといろんなところで写真撮って帰ります。
嘘でしょ。後ろから普通に叩かれたんだけど。ちょ怖くないこいつ。写真を撮って帰ってきてください。わかりました。じゃあちょっと自分を写した写真で。お疲れ様でした。お疲れ様でした。俺と大輝の感想はいいかな。別に俺はもう本当に体に害が出たっていう。あそこが離れて車に来た瞬間に痛みがパッと消えたの。俺に多分攻撃した例は悪い例だよ。うん、害を及んでるんだからね。そうそうそう、実際ね。じゃあリボンの感想を聞きたいっすね。はい。地蔵の方で動いてるような感じがしてたんだよね。なんか最後の方、女性の声も結局地蔵の前というかそっちの方から外から聞こえてるから。はいはいはい。俺変に笑ってたって言ってたけど、変な余裕があったの、あの時に始める前。でもなんかその余裕も一気に消えたし。なんか大体さ、心霊スポット行ったらさ、うん、こいつ狙われてるなみたいな、あるじゃん。この場所わかんないね、結構ね。全然わからない。リボンが結構ニヤニヤしてたから、もうちょっと半分誘われてる感じなのかなって俺思ってたのね。うん、でもいざ一人になったら結構普通な感じだったわけじゃん。うん、だとしたら、こっち側が本当は狙ってんのかなって今思ったんだけど、うん、でも大輝も、あそこにいた時は腰痛くて、こっち戻ってきた瞬間楽になったって言ってるじゃん。うん、結局誰が狙ってたんだろうね。だからもう誰とかじゃないんだよ。もう多分ここにいる時点でみんな同じなんだと思うよ。多分そうや、基本的には。岩見銀山。レートは S ですね。そうですね。S はあるよ。いざ一人になった時のこの現象の感じからして、うん、まあ客観的に見たら SS まではいかないかなっていう。そうだね。感じだね。気持ち的にはすっごい嫌な場所だったんだけど。命の危険を感じるっていうほどではなかったっていうのはあるけど、まあねうん、危なかった。たのかもしれない。俺らがちょっと、うん、その警戒し始めたからまだ良かったけど、うん、今回の動画少しでも怖いなと思った人はチャンネル登録と高評価、そして通知登録もよろしくお願いいたします。お願いします。それでは次の動画でお会いしましょう。バイビー。バイビー。一人じゃダメ感が尋常じゃないっすよ。誰かいますか。それにしてもちょっと不気味な形すぎるけど。この辺でやりますか。ちょうどこのなんか物置みたいな。